はい、どうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは、リュウです。デュエルリンクスがね、神アプリ化しました。皆さん聞いてください。今日ですね、デュエリストパスっていうこの機能が追加されましてですね、本日8月の24日にこれをね、ちょっと急遽皆さんにお伝えしたいと思って動画撮ってるんですけど、急遽ね。このデュエリストパス何かっていうと、サブスクですね、いわゆる。月額課金で、機能がね、増えるんですけど、月額で課金すると。主にこの3つ、機能が増えるっていうので、今無料で試せるんで、7日間。ぜひね、無料でお試しいただきたいなと思うんですが、このね、サウンドプレイヤー機能っていう機能がマジで神ゲーすぎる。サウンドプレイヤー機能っていうのと、デュエル BGM 機能っていうのが神すぎて、デュエルリンクスは、今まで僕ずっと言ってきたじゃないですか。デュエルリンクスはカードゲームアプリじゃないと。音楽アプリであると。デュエルリンクスが本格的に音楽アプリ化したのが本日です。はい。これをね、今日説明していきたい。これね、デュエルスパスっていうのが何かっていうと、新しい機能がちょっとだけ増えるんですよ。で、まずちょっと概要もね、説明していくんですけども、パスを購入する、ここに今ちょっと僕もう無料で買っちゃったんですけど、ここに無料で買うっていうボタンがあって、一応7日間試せます。で、本来であれば、30日間で490円。90日間、まあ、3ヶ月ですね。で、1340円っていう、まあ、ちょっとだけお得になってるかっていうのが、ちょっとだけお得になってるか、これ。3ヶ月買うと。で、これ何ができるかっていうと、ですね、ここに内容書いてあるんだけど、まず、最新ボックスをゲットできますと。デュエリストパス。30日だったら 5パック。で、90日だったら15パック。最新ボックスを向けますと。それと、これサウンドプレイヤー機能。好きな BGM を選んで聞くことができますと。神すぎない。神アプリなんだけど、本機能はデュエルラボから使用できますけど、ちょっと後で触りますけど、これが、追加されますと。で、デュエル BGM 機能、これも神で、セットしたキャラクターごとに BGM を設定するなど、デュエル BGM のカスタマイズができると。だから例えば、遊戯を使ってる場合、この BGM とか、ジャックを使ってる場合、この BGM とか、ユーセイを使ってる場合は、この BGM 聞くとかできるんですよ。だから、デュエル中の BGM が自分で実質選べるってことですね。これが神。で、特典、1個2個ありまして、スタンダードデュエルスト倍率機能が、つきましたよと。今までは3倍までしか選べなかったんだけども、4倍、5倍が選べるようになると。で、スキルチップもゲットできます。100個か、もしくは300個。っていう感じですね。で、一個一個ちょっと説明していくというか、僕の思ったことを、話していきたいんですけども、まずね、ここね、最新ボックスをゲットできるっていうのはおまけでね、嬉しいなと思うんだけど、これ最新ボックスじゃできないんで、絶対に。ここちょっとどうなのかなと思いましたね。要は、いらねえっていう人もいるじゃん。最新ボックス。ダークネスギミックとかいらんみたいな人もいるわけじゃないですか、これ。なんで、最新ボックスじゃなくて、なんか好きなボックスを選べるようにしてあげたらよかったんじゃないかなとちょっと思いましたね。まあ一応ジェム半額みたいなのが、定期的に行われてるんで、まあそういう兼ね合いもあって、まあ最新ボックスにしてるっていうこともあるかもしれないですけども、まあ個人的にはここなんか、選べたら嬉しかったんじゃないかなと思いました。で、サウンドプレイヤー機能。これね、これちょっとやりましょうか。このデュエルラボっていうところの、この、パス特典サウンドっていうところからいけるんですよ。これ。これサウンドウォーリアーになってるのもなんか粋ですよね。活かしてる。で、この一番上のパス特典サウンドっていうのがあると、押すと、これね、BGM 聞けるんですよ。いきますか。こうやって。神すぎ？神すぎでしょ。っていうか BGM 多すぎなんだけど。見て、こんだけあんの！やばいよね！もちろん、デュエル中の BGM、もうたくさんあるんですよ。例えば、カジキの BGM 僕好きなんで、お気に入りボタン押してるんですけども、カジキの BGM とか、だけじゃなくて、クライマックスの BGM、価値格の BGM。例えば、クライマックスはこれか。これとか。これ僕一番好きなんですよ。この BGM 僕一番好きなんですけど、この BGM とかも聞けるんですよ。マジ神アプリじゃない？神の音楽アプリと化したわ。デュエルリンクスが。神の音楽アプリ。で、デュエル中だけじゃなくて、こういうなんかイベントの BGM とか、多分ね、結構ね、KC カップのね、BGM とか好きな人も多いんじゃないかな。これとか。これとかね。これとか好きな人も多いかもしれないね。ガチ勢は。こういう BGM が、自由に聴けるのが、めちゃくちゃ神ゲーになりました。で、ここに関しては、一個言いたいのは、この設定っていうところを押すと、その誰の、対戦で聞けるとか、対人戦、対人戦以外で聞けるとか、設定できるんですけど、これ設定できない BGM があるんですよ。
例えばクライマックスとか、これ僕一番好きな BGM このクライマックス3ってやったんですけども、てかそもそもクライマックス3っていう名前だったんだっていうのも初めて知ったわ。この BGM の BGM にクライマックス3って言うんだって初めて知ったこれね設定できないんですよ。ほら設定ボタンないっしょ。だからね、この上のねここまでしか設定できないんだよね。これちょっと残念ですね。だから個人的にはここも設定できるようにって、そんなに難しいのかな、なんか別にそんなに難しくないと思うんだけど、ここに設定できるようにするには、この設定ボタンをね作ってほしいね。はい、そしたらこの BGM が聞けるんで常にね。なんでここの設定ボタンをぜひ作っていただきたいっていうところですね。でそもそもこのねこういうところでね課金するさせるシステムっていうのは僕すごいいいと思ってて、例えばさ月の書とかセレクションとかに、例えば課金させるとして、持ってる人と持ってない人の差がすごい激しくなっちゃうじゃないですか。だけどこういうサブスクってあんまりデッキの強さとかにあんま関係ないところで課金させる感じになるんですよね。基本的には例えば他のゲームでいうところのスキンとかに課金させてるみたいなイメージですよ。強さはそんなに変わんないみたいな。だからそういうねなんかねちょっとデッキの強さとかカードの強さとかに関係ないところで集金するのはやっぱりその物好きが課金することになるんで、基本的に僕みたいなね。なんでこういう課金方法はすごいいいと思う個人的には。でここの、さっき言ったように BGM の設定できる BGM をちょっと増やしてほしいなっていうのが1個と、あと、ここですね、得点1スタンダードデビルスト倍率機能、これはね正直言っていいですか、4倍5倍じゃなくてもうなんか10倍くらい用意してほしいね。なんか30倍とかでもいいけど、パス期間中は通常の1から3倍に加えて4倍5倍が選べるよっていう、そういう機能なんですけども、結局今現状モブが何人いるかっていうと、フィールド上に全部で 1,2,3,4,5,6,7,8,9,10 人いるんですよ。10人のモブがいるんで、一発でねもう倒しちゃいたい基本的には。これね4倍5倍だったらさ、5倍だったらさ、2回ぐらいなんですけど、2回やるのもめんどくさいんですよ自分。なんでこれね10倍選べるようにしてほしかったね基本的にはでちなみに選択した倍率によって、アイテムは増加するんですけど、最大8個までだよってなってるんですよ報酬アイテムが。だけどイベントのアイテムは5倍でいけるっぽい。ちょっと画像載せとくけど、報酬アイテムっていうのは宝箱から出るやつね、あれは8個までが上限っぽいけど、イベントアイテム、例えば今回だったらあれよ、このなんかおにぎり、このおにぎりは5倍だったら一気にかける5もらえるんですよ。だから別にさ正直言ってアイテムいらんじゃん、宝箱アイテムはもう正直さガチでやってる人は分かると思うけど、いらないじゃん、宝箱アイテムとかモブ買った後の宝箱アイテムとか今更マジいらないじゃん。だから別にイベントアイテムさえもらえればいいんですよこっちとしてはね。だから5倍じゃなくてここ10倍にしてくんねえかなっていうとにかくね社会人とか、僕もそう、時間ないんでもうモブ狩りとかに割いてる時間ないんですよ。だからここ一発で終わらせたいですね。はい、コナミさんぜひ検討お願いします。でスキルチップに関しては別にありがとうって感じですね。はい、特に言うことはないっていう。総じて言えることはね、紙課金機能ではある。ちょっと惜しいっていくつかあるけど、紙課金機能ではあるから、一応期間限定ってなってるんで、一応なんか12月の22日までってなってるけど、多分これ、おそらく今後も続けてくるんじゃないかなと、個人的には思います。はい。ということでね、皆さんもぜひね、試してみて。マジで BGM 聞けんのめちゃくちゃ神ゲーだから。今日が偉大なる一歩ですよ。遊戯王デュエルリンクスというゲームが偉大なる音楽アプリに成長した偉大なる一歩を踏み出した日です。はい、おめでとうございます。それではまた次の動画でお会いしましょう。じゃあね。